トですね。さすがです。2013年4月27日江ノ島は感動の渦の中にあった。福島で被災した方を湘南に招待して一緒にフラを踊ろう。それも1000人。そんな江ノ島フラパラダイスの第一歩が江ノ島を望むこの海岸から始まった。これだけで暑いでしょ。暑いよ。もうやばい。フラを指導しているのはミュージシャンの宅間恵子さん、仁さん夫妻。2人は自分たちの楽曲世界中の子どもたちにフラをつけてもらい、毎月有志を集いワークショップを行っていた。この目で見れると信じてる。でこの時男性はヘラですね。そうです。今回参加したのは、今までここ鵠沼で、6年間フラをやってまして、せっかくこういった仁さんとか恵子さんがやってるイベントに少しでもフラで一緒にお手伝いできたらと思って参加しました。自分が大好きなフラで湘南や福島や日本のいろいろなところで、頑張ってる人たちがつながっていったらいいなというふうに思っています。本当に踊っている間思いを込めて、みんなの祈りが一つになるように頑張っていきたいと、楽しんで踊りたいと思います。やっぱり福島の子たちに何かしたいという思いはあったんですけれども、自分からこう動くことがあまりできなくて、でこういう機会を与えていただいて、やってみたかったフラで参加できるっていうのが心にはまったっていうか。メイガフラが大好きで誘われてきました。で今年の春にメイガと継ぎます。そんな報告言われた。最後にファミリーで思い出を作りたいと思って参加することにしました。みんなで1000人で踊れることなんてなかなかないことなので、家族で楽しんで、で1000人で楽しんで、みんなで踊れたらいいなと思ってます。アロハー。福島の皆様と踊れるのを楽しみにしています。4月27日江ノ島で待ってます。よろしくね。こちらは避難生活を強いられている福島県富岡町の人たちが暮らす仮設住宅内にある支援センター。この日も地元の先生が指導するフラ教室に宅間夫妻も駆けつけ、一緒にフラのワークショップを行い交流を深めた。今年はフラを踊ってスマートになりたい。湘南に行ってきます。代表して行ってきて一緒にね、行きましょう。
ダイエットになっていいです細くなったもんなって皆さんと一緒にやることはとっても楽しいし、また僕帽子になってね、頑張っていきますついていけないけど当日やってきます間違わないように一生懸命今から日のある限り練習して休まないで楽しんできます踊りなんて初めてなんで、なんだか踊っててもついていけないけどね、足の運び、手と両方ね、足と両方こう割れすぎたら、手の方を気にしてって今度足がいいからですね、なかなか難しいよね。でもだんだんやってるうちに慣れてきたけど、冬だったからちょっと体を動かした方がいいと思って。退屈だからな、やっぱり、やった方がね、体のためにもいいし、毎週楽しみにやってます。そして綺麗な衣装も先生からお借りして、履いたこともないようなスカート剥がしてもらって、とても楽しいです。行きたいですね。できなくても行って踊りたいです。でも楽しいじゃんね、みんなしてこうやって話しながら踊ってる。初めてやりましたが、見た目より難しくて大変でした。とか笑顔だけでも頑張ろうと思って合わせてます。足のは全然ダメです。湘南ガールに会いたいもんだから、勇気を持って応募しました。福島の被災者を江ノ島に招待するためにこのプロジェクトでは湘南を中心に1回500円の参加費でフラやウクレレのワークショップを開催、さらに手作りのグッズを販売したり、地元の企業やお店からサポート金などをコツコツと募り、1年目は44名の被災者を招待できることになった。なんか私たちのこう日本人の持ってる心っていうのは、自分だけが幸せだと幸せっていうんじゃなくて、なんかみんなが幸せであると本当に幸せだなっていうのが私たちのもともと持っているなんか心じゃないかなと思うんですね。なのでやっぱりこれをやるんだったらみんなで楽しんで、みんなで本当にあよかったねってなるようなことをしたいなってすごく思うので、やっぱりそれはミュージシャンとしてね、音楽作ったり歌ったりしてるのと同じなんですよね。やっぱり福島はフラガールで割とフラが身近なもんでね、おばあちゃんたちにもフラ踊りませんかって言うと、私できますよとか言ってすぐやってくれるんですよ最初は向こうの方たちも、まあ、踊ってみようかなぐらいだったんですけど、だんだんこう熱が入ってきて江ノ島目指そうっていう風になってきてねそれがすごく嬉しいのは、一つそういうエネルギーが生まれるときっと他のものに対してもそういうエネルギーが継続していくんじゃないか、何かに向かってこうチャレンジしていくって気持ちがずっと継続して、じゃあ今度他のことやろう、さらにフラも深めてみようみたいになっていただけたらなというふうに思ってます。できっとそういう感じで続くんじゃないかなって皆さんの、ね、表情とか見てると感じますね。4月27日快晴、江ノ島からは富士山がその美しい姿を見せていた。会場は島の頂上にある江ノ島サムエル・コッキング園。入念にリハーサルを繰り返すフラガール&ボーイたち。福島県から招かれた皆さんも晴れやかな笑顔。踊り始める人もいる。衣装や霊、
髪には花飾り。手作りのグッズや新鮮な野菜が並ぶ富岡町や南相馬のブース。そしていよいよ本番が近づいた。世界中の子どもたちの福島の被災者と一緒にフラを踊って楽しむこのプロジェクトは多くの人の心に感動を呼び、その反響はプロジェクトが終わっても続いた。なんと福島富岡町のおばあちゃんたちがフラチームを結成。フラを踊って愛と平和を願うメッセンジャーとして活動するようになっていたのだ。こうして年に一度江ノ島で再会し、フラを踊りながら交流を深め、信頼を築いてきた湘南と福島。それは3年目の江ノ島フラパラダイスの打ち上げの時だった。楽しくてしょうがないんですよ、踊るのが。こんなフラダンスやるなっていうことは夢にも思っていなかったんですけど。皆さんの涙を見ながら自分でも、もう今日はどうも。好きです。いや、本当私はもう本当3年ぶりお帰り、あの言葉っていうのはすごい、久しぶりに来た人間としてもありがたいなって思いますね。俺らはふるさとなくなったけど、だけどみんな本当に迎えてくれてるっての嬉しいことで、俺ら家族を本当にありがたくいつも参加させてもらってます。こんなにたくさんの人たちが私たちのことを思ってくれているっていうことはすごく心強いなと、本当に毎年感謝しています。家族でこうなんかみんなでこう見て回れてよかったなって思いました。僕は4年間
湘南に来させていただいてます。僕たちは奏霊会に帰れるかまで分からないんですが、湘南にいる方々は素晴らしい海と素晴らしい自然があるこの江の島を大事にしてください。それ以来、被災者たちの笑顔の裏に隠された本当の思いを少しでも知りたい。東日本大震災から4年が過ぎた頃、コツコツと信頼を築いてきた拓磨夫妻のおかげで、ついに帰れないふるさとについて話を聞ける機会を得た。私たちはまず、富岡町生活復興支援センターの吉田姉妹の案内で、全町民が避難を強いられている富岡町の現状をこの目で確かめることにした。線量が嘘つけと思うんですけどねいつも変わるんです。これ見るたら 4.8 になったり 5.2 になったり、風向きなのかもしれないんですけど、大建造なのか通ったことがない。 1.24 実際に震災前が富岡までしか通ってない。はい、すごいな。浪江の町のほとんどが避難解除準備区域なんだよ。ただ富岡って開放してるじゃん。開放してるって言い方変だけど、誰でも行ったり来たりできるでしょ。浪江は全部シャットダウンなの。周りがね、これですか、はい、そうです、被災証明書。人がやってたからよっぽどいいじゃんね。お願いいたします。してます。手つかずなんだね、浪江って。ここから帰還困難区域になりますので、高速道路よりも高いと思われます。もう5になる。あ、5超えた、6超えた、7超えた、7超えた。音がすごいよ、ビビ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 ってすごく、いきなりなったよ。大甲町のキャラクターなんですけど、山門よりもはるか昔からあるんですですよね、これ。ここが田んぼだ。そうなんですよね。3月11日のその地震の時にね、こんなだったのよっていうのを話してもいいわっていう方がいらっしゃる。ちょっとなんかお聞きしたいなと思うんですけれども。夜の森も、あの、あれですか、あの、すごい揺れてっていうか、どういう状況だったんですか、その当時は。私はね、地震の時はリフレっていうところにいたのね、あの、風呂入ったりすると、はい、もうパニック状態、すごかったね、みんな裸でもうみんな、今だから笑い話みたいにして話せるけど、あの当時はみんな風呂から上がらない、入ってた人、みんな裸で服着る、もうみんな四つん這いになってね、動けない状態。
うちの隣の人たちはみんな外に自動車の中に寝てたけど、私はどうせ大丈夫だなって言ってね、こう片付けて電気は消えちゃったし、テレビはつかないし、寝るとこだけこう本気で入って、そして布団敷いて一晩起きて、起きて片付け始まったらまた逃げなさいって何なんですかって役場に電話したら、ちょうどつながって、もう事故があったから、あの川地村に避難してください。それで俺大変だと思って、また戻ってこれると思って、何もそれこそ、でも私は保健所なんか持ってきたけど、薬なんかも1日分ぐらい持って一応、そしたら、あら2、3日帰りね、帰れないかもしれないよって、みんなこうね話し始まって、そんな2、3日も帰れないのだって言っていたところが、なんでそのままあここだもんね。私は自衛隊の車で避難してきたからだけど、最後まで富岡守ってたから、最後まで富岡守ってたから、分からなくてこなかったの、それと思って、ね、分かってはいるんですけど、軽トラだから、軽トラ3人乗れないんで、それで仕方なしに、あみんな誰か人で置いてくるわけいかないから、そしてあの娘がネットだなんだってこう探してくれて、でじゃあ結局携帯も電池がないわけだ、充電できないから、で常には切っておくから、電話のとにかく電話の通知とこもまで行きましょうって二人で来て、うちで嫁さんだけ残して、でまだ帰ってくるからって言って来て、その時ちょうどたまたま娘との連絡が取れて、そして迎えに来てもらう。私らは家からもう全然出ないで、もうあんなの蜜が、糸蜜があるから、糸蜜で戦時中以上だもん。でもうちでいい声にね、あの炭があったんですよ。炭でこういう大きな火鉢、あれで暖房取って、でペットボトルにお湯を沸かして、っていうそのお湯をペットボトルに入れて、こたつの中に入れて、それで暖房取って、すごいあったかいんですよ。第一見えませんか。あれ、そうなの、あれ、あの白い、はい、川内の人は爆発するの見たって言うんですよね、その見えるところから。本当、うん、富岡はまだ宿泊も許されてはいないですね、はい、で3時になったらもう出ていかなくちゃいけないって。あ、そう。で子供だ、15歳以下の子供ダメ、あとは妊婦さんとか、おっぱいあげてるお母さんは入れない。うちの方は海抜20メーターくらい の、 あの高い平坦地なんだよ。富岡町は低いの、ね、そしてあとずっと夜の森の方まで、桜の公園の方までずっと平らなの。ほんで全然津波知らないの。明日の朝あの津波あって、明日の朝避難だっていう時も津波知らないの。そうですか。で東電の分かったの？ん？東電も分かんない。あるま。だって防災無線も何にも、もう何にもない。何にも、なんで避難するのか分からない。なんで避難だ。もうズルズルしてないで早くしなって言うから、もう無我夢中、ある財布ね掴んで避難したわけ。本当に気の身気の、まあ、仕事したまんまかサロンかけて、そんでサロンかけてずーっと1週間行って避難所。汚いサロンで。大阪まで行った飛行機で、それだってもう全然恥ずかしくなかった。地震はすごかったんですよ。すごかったよね。だってあの今この空港沿いみたいにこうなってないから、こうあのなってた電線でこうなってたでしょ。ガッタン天井にぶつかんのよ。ほんで自分もそれ見てめまいして、こういうふうにひっくるまいでそうなるの。うん、揺れるの見て、もう何かに捕まんないかいられなかった、うん、でも角は大丈夫かなと思って、角に手当ててこうして角に捕まっていた。いやー
そうです。こっち行ってみますか。はい。もう芽が出てきてるんですよ、植物が、ね、ここ埋めちゃってるってことはもう戻らないってことだ、元には戻らないってことですよ、ね、美味しいお米が取れたんですね、この辺あの砂地だから、田んぼだったんだ。うん、この踏切は常磐線。常磐線ですか。これね、しばらく立ってたんだけど、とうとう耐えきれなくなって折れちゃった。これは真っ二つに折れてるし。地震の時、脊椎骨折で寝てたとこだった。お家でですか。うちで、あの病院がね、あの変わった統合するために入院患者置かないって言われちゃって、でうちで絶対安静にしてるようにって言われて寝てたとこだった。でもすごい揺れですから、もう這い出してきました。そうです。そしてもう避難所でもこういう、いいでしょ、毛布一枚で横になれないんですよ。え、じゃあそのまま避難なさったんですか。そのまま避難、背中があのまま、そのまま息子の車で津波が来て、津波がうちの目の前まで来たんですよ。でもっと大きいのが来るから避難しなさいって言われて避難して、三瓶さんのお家は富岡町の駅の南側、そうですね、そして第二発電所の根元です。そこのグーンって入り江になってるところあたりがオランガ浜です。ここは漁港で、向こうはあの第二です。第二原子力発電所止まってますけど、動かれたら困りますけど。で津波が来て、それ見ちゃって、ブラックが一ブラックが全部流されちゃったんですよね。それを見たらもうやっぱり避難しなきゃって思っちゃって、で避難、息子の車で避難したんですけど、その晩はもう避難所入れなくて、車の中で一晩、だからもう車こうなったきりで一晩過ごしました。そして明るくなったのを見て、うち行ってゆっくり寝ようって、うちに行って玄関開けて荷物を下ろして、そしたら危ないから避難しなさい言われて、またその荷物積んで、そして今度川内避難したんですよ。で川内行っても、川内は教室と廊下が床段なんですよ、そこはこういうふうにして並んでるんです、もういっぱい座って、あ床段のところ、床段教室のところ。でも私ら行くの遅いからね、やっぱり富岡でも一番南端だから、遅いからもう体育館切り空いてない、体育館の床の上に毛布一枚敷いて横になったんですけど、ダメです。それから毛布入ってきたあの段ボール、ビリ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 破いてるから、それ破かないでちょうだいって言ってもらって、段ボールを何枚か重ねて、でそこに一晩横になったんですけど、眠れないもんですから、今度息子はもう心配しちゃって、娘のうちに行こうっていうことで、その朝起きてすぐに娘のうちに避難しちゃったから、そういうとこの避難所とかそういうのは分かんないんですけども、でみんなと一緒の方が元気が出るから仮設申し込みなさいって言われて、そして仮設申し込んできたんですよ。あ、そうですか。それがここですか。ここなんです。あ、そうですか。それからフラを始めたんです。そう、編み物やってる時先生がいらして、はい、ほんな編み物はいつでもできる、フラやりなさいって。
前全部こうやって見えてたじゃない。世界だね、うん、世界だって、そこの駅だってもうほら、うん、あれだし、その線路のところまで行けたんじゃない。寂しいですよね。一番いい景色のいいとこなんですけどね、こっから見る。そうよね、海がね全部見えてね、全然見えなくなっちゃう。これからますます増えますよ。だって家、ね、を買いたりする人も出てくるだろうし、これから本当に取り壊しが始まってくるので、元には戻らない。戻らないし戻れない。ここが日中なんですね。日中の前の桜、ほらやってます。女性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 。この道路は居住宣言区域なんです。でここのうちは北困難区域なんです。左は大丈夫、右ダメなんでしょ。そうなんです。夜の森にはもうね、今ちょっと入れない。入れない。ね、お帰りにもならないですか。できない。できない、ね、そうね、うん、私はね、ま、だ行って行かれる、行かれるところなんだけど、行ったら行かないんだ。行かない、うん、うちはもう潰れて、うん、穴開いて、うん、ネズミはいい、ね、私はもううちの中全部片付けちゃったし、全部もうすっからかんにも捨ててきたし、うん、もうあと女性もやってたから、女性、うん、周りは綺麗になってたけどね。今うちに帰ると周りが綺麗で、本当に女性にして白い砂みたいにいっぱい綺麗に添えてあるんだけど、だんだんまだ草が生えてる。そしてすぐちょっとした隣からは困難来たくて帰れないとこなの。そう、うちの方は期間困難区域。私のうちからもう震災から手つかずだから、うん、もうものすごいジャングルになってる。なんのないよ、帰りなさいって言ったって、うちに入るのね、帰れない本当にこうして押し分けで入れないよね。だから1年に何回か行って、ね、入り口ずっと帰って借り払いしてくる。ここが富岡高校です。すごいでしょ、ほら、この行政無線は屋内に避難し、対屋内退避、屋外、屋内、屋内で換気扇は使わないでください。窓は閉めてください。でも浪江警察、双葉警察署のパトカーは直ちに避難してください、でどっちをどういうふうに思っていいか分かんなくて、で主人に弟家族もこういう場合どっちを信用したらいいのかな、いや警察署の方が正しいかな、でただ距離を離れればいいっていうふうに単純に考えて浪江町に行ったんです。でも浪江町ももう114号津島に向かってください、じゃあ小高に行こう、その隣北側なんですけど、それであの三六線っていう道分かってたんでスイスイスイ行ったんですけど、小高で2時いくらっていうか、あの水素爆発をテレビで見て、で小高に泊まることも知らないで結局飯舘に行きました。だからスピーディーが公表されてれば飯舘なんか行かないですよね。でも何にもなかったんで飯舘に3日いたんです、親戚のとこにお世話になって。でもそこも停電で3日目には電気来ましたけど、あの都会に住んでる親戚からのやり取りは全く携帯の入らない場所で、ガソリンはなくて、はい、でも私主人がちょっと治療中だったもんですから、あの怖いとか大変よりも病気をもうすごく良くなってる時だったんですね。で震災の時も病院から外来で帰ってまた治療しましょうっていうことで帰ってすぐに揺れたんですね。だから逆に大変よりももう病気を良くするんだっていう方の気持ちの方が強かったんですね。
でも福島県に帰りたくて、主人が。ああ、そうですか。はい。で、戻ってこられた。それで電話でやり取りして、ここから 1キロ800ぐらいのとこに、どういうとこかも全く分からずにアパートを借りて、で7月の頭に来ました。その時は皆さん、富岡の方はもう生活されてたんですね、ここで。でも、避難して11ヶ月ぐらいで主人が亡くなったものですから。そうだったんですか。でもこうおかげさまで皆さんに混ぜていただいて、今があります。あ、そうですか。はい、元気でいるのが供養だっていうふうに勝手に思ってますので、知人にとっても。初めは社交ダンスが教えてる方が私中学の同級生なもんですから、双葉町で。それでうちにこもっててもどうしようもないよって背中を押してくれる人がいて、お互い様がいいですよ、双葉の方も。そしたら一緒にやってる方たちもフラもやりなって去年7月から入れていただきました、ね、でも楽しいです、ね、おかげさまで、ね、よかった、はい、そうですかね、江ノ島にも来ている、ね、初めて行っていろんなこと思いながら一人でそろそろうちかなって思って、あ、除染中だ、ほらやってんの、知らないけど勝手にやってる、開いてるもんも、ここですか、誰もね、誰も言わないって言ってたよ、教えないって言ってた、ね、やってるの、やるかどうか、うん、そうだよ、それで待った、それパパが買ったの、うん、そう、雲がすごい、雲がすごい、雲がすごい、これ全部もうダメです、100年以上も前の、これは残しておいてっていう印なのかな、今度 0.84 になった、やっぱ上がるんだな、はい、った。やっぱ1は超えるんですね、うん、だんだん上がってきます、ほら4、4、5、もう6いっちゃいそうです、いつからやりますとか絶対連絡よこさないって言ってたので、気がついたら終わってたとかって近所の人よく言ってるので、帰るたんびに思うことは同じなんですけど、やっぱりその震災前と違って、どんどん違ったものに町が変わっていっているっていうのをやっぱり目にするのは、正直そこで生まれ育ったものにしてはちょっと辛いところがあって、ずっとこう見てられないような、ちょっと下を向きながらチラチラ見るようなところもあったりとか、うん、やっぱりなんか複雑な気持ちでいつも帰ってますし、今日もいろいろ見ていただいて感じてもらって、うん、そのところはすごく良かったかなと思いつつ、やっぱりちょっとできたら、本当だったらその震災前の素晴らしい街をね、やっぱり見てもらえたら本当は良かったのにななんて思ったりもしてました。おばあちゃんたちのふるさと富岡への思い、それは復興応援ソング桜舞う町での歌詞に込められた、フラにすべて現れている。富岡はね、やはり海もあって山もあって田んぼもあって、とても自然に恵まれたいいところだったと思いますね。でも海はね、あんな悪さをしちゃったけれども、うん、それはどこでも今あることなのでね、うん、それは克服してどこにいてもいいとこだけは忘れないで、ね、
これからあのこの郡山で頑張って。気候がね、程よいかなんですよ。夏は涼しいし、冬は暖かいし、雪は降らないしっていうところでね。でここへ来て、寒くて暑くて雪があってって、もうそれがね、富岡って良かったねと思ってますよ。双葉町は人口7000ぐらい、そんなにあの何が自慢できるような町ではないんですけど、あの双葉海水浴場っていうとこが日本の水浴50選とか100選だったりで、たびたびその選ばれてたとこなんです。で主人が担当したマリンハウスっていう三角の海の家がポツンと残ってるんです。まだ一度も避難してからは行ってないんですけど、自慢の海を歩いて日の出がいつも見られるような風になれたらいいなって思うことだけしてます。私は今日ね、フラで踊った桜舞町で、それがもう早くね、みんなであそこで集いたらいいなって思います、うん、もうね、いい復興ソングもいただいて、みんなもね、皆さんとね、こうして本当にね、笑顔で踊れたらいいなって、それだけです。富岡もいいとこですからね、結構緑もあるし、秋になると私らは山の方なんで紅葉がすごい綺麗なんですよ。それはやっぱり思い出します。秋になるとそこへ行って、あ、紅葉綺麗だね。友達や親戚や誰にでも自慢できる桜、それこそ桜馬町に住んでいたのですごく良かったです。あと帰るかどうか分かりませんけども、もうあまりストレスためないように元気で過ごすように頑張りたいと思います。隣と同じくね、桜がとても素敵な桜、まだツツジもすごかったんですよ。急行なタコールとそこのツツジ見たくてゆっくりこう走ってくれるんですよね。本当にいい街でしたね。え、花の咲いてるうち皆さんも来てくれればねえ、よかったけどね。本当にね、皆さんにね、本当に来ていただいて、みんなで今日のね、フランをやられたっていうことは、ものすごく元気つけられました。本当、それでもう富岡に帰りたいなと思うときの、思うとね、やっぱりね、家族でご飯食べたいなと思って、それだけがね、あとは桜を、花見の節は桜を眺めて、それでそういった生活をしたいなと思ってね、夜になるとね、夢にまで出ます。もう皆さん言う通り、富岡町はあのこの桜舞町での氷のね、あの町です。それで私も富岡に帰れたらいいなと思うんですけども、もう道も壊すことになってね、もう郡山に落ち着くのかなっていう、今そんな気持ちです。でもこの兄弟みたいな、このフラの仲間はね、もういつまでもね、年取ったなんて言わないで、いつまでも若々しくて、江ノ島の方にまだまだ行けるように健康に頑張ってやっていきます。私もここでフラを皆さんと一緒に踊ることになるということは、もう5年前は考えてもいなかったことなんですけれども、まあ、すごく今皆さんと一緒に踊ってて楽しいし、これから先もできる限り長く一緒に踊っていけたらいいかなと思ってます。皆さんも健康には十分注意して一緒にまた踊りましょう。ここは郡山市の仮設住宅裏にある小さな山道。富岡町のおばあちゃんたちはこの坂道を上り下りして江ノ島を目指して足腰を鍛えたという。
最初はこちらからこういうふうに踊ってくださいってこう演出しに来てたんですね。で江ノ島で踊れるようになって、で今度はこちらが習いに来るっていうのがねこれはまあ完全な想定外というかでおばあちゃんたちがすごく嬉しそうにここはこうなのってそれぞれに教えてくれてたね。あれ姿見ててなんかすごく良かったなって。教わるだけよりもねまた教えることですごくいろんなことを知るわけだし、その後江ノ島フラパラダイスではさまざまな活動が立ち上がりますます広がりを見せていた。こうして江ノ島フラパラダイスは回を重ねるごとに湘南と福島の心のやり取りが続き、その絆はますます深まっていった。江ノ島でたくさんの笑顔が見られるのを楽しみにしています。待ってます。アロハ。皆さんにお会いできるのを楽しみにしてます。アロハ。アロハ。江ノ島の灯台の下で気持ちよく踊れるのが楽しみです。ね、みんなとこう喜びを分かち合えるっていうかね、本当に元気を逆にこっちがもらったりねするから、今年も本当に分け合っていきたいなと、それで応援させてもらいたいなというふうに思ってます。富岡の皆さん待ってます。そして2017年4月5回目の江ノ島フラパラダイスが開催された。桜舞い散る夜の森で湘南のお花たちが桜舞う町でを踊った。富岡町のおばあちゃんたちの思いを胸に秘めて